奥井がこのレースはマーシャンの相手に押されています。そして後ろに人気の中心、イギリスのケイティ・マーシャンが控えています。リオオリンピックの銅メダリストのマーシャン、そして1番手の浦部香織が現在マーシャンにマークの体勢を取っています。5番の飯田芳乃がまず動いて残り2周を通過、先にレースを動かしていく5番の飯田、最後方から2番車埼玉岡村育子です。3番車奥井が現在2番手まで上がって、まもなくバックの中間点へ、後ろはマーシャンの体勢になって5番の飯田、浦部が外並走の3番手を取りまして、まもなく打掌の4コーナーへ、奥井が先行体制、マーシャンが2番手、内側で6番車坂本が粘っています。最終の 400m、奥井の先行です。先行奥井、2番手4番のマーシャンが入っています。3番手1番車の浦部香織で、7番の溝口かな、まもなく残り200を通過します。2番手から踏み上げていく5番のケイティ・マーシャン、ケイティ・マーシャンが2番手から出る、先行3番車の奥井を捉えていく5番のマーシャン、4番のマーシャンです。まもなく第4コーナー直線コース、後続離す4番マーシャン、マーシャン先頭ゴールイン、続いた体勢粘り込んで3番の奥井です。石井が3番手、道中は3番手で、後ろは1番車、地元の坂本咲希です。5番手回りは車番通りに5番車の斉藤由紀、そして人気の中心6番車、イギリスのケイティ・マーシャンが6番手から行っています。最後方、そのマーシャンの後位は7番の田中敦子、打掌周回の1コーナーから2コーナーです。マーシャンは6番手、荒牧が2番手から、まもなく2コーナーからバックへ、まだ1列の体勢崩れません。前は正攻法の1は3番車溝口かな、2番手からは4番の荒牧、2番の石井がいて1番坂本に5番の斉藤、マーシャンといって最後方から田中、誘導は引いていますがまだスローな流れ、前は3番の溝口が待ち受けて2番手4番荒牧、そして後位から先に仕掛けていった2番車石井、東京の石井貴子が先に仕掛けた、さあ石井が今日は先行です。2番手が少し空く、3番車溝口が追いかける展開、4番の荒牧里美が3番手、6番のマーシャンは4番手から、さあマーシャンそして荒牧両名がスパート、前は先行2番車石井が懸命に先行を粘っています。そして2車が猛然と近づいてくる、まもなく最終コーナーです。2番の石井が先頭だ、追いかける6番マーシャン逆転、2番手2番車の石井粘っています。3番手に位置を取っています2番車奥井文、まくられてはいますが2走とも持ち味の先行策、今シリーズ2着2着としています。2走目の競争では奇襲かまし逃げを敢行しています1番の石井貴子、そして6番の香港の李慶氏の位置はその後ろから、李慶氏が5番手、7番奈良巻里美が6番手で、3番車田中敦子最後方です。まもなく2コーナーからバックへ、どの選手が先に仕掛けるか、5番のマーシャン先行体制、4番浦部が2番手、
奥井文が3番手で石井です。誘導下がっています。マーシャンの先行になっています。まだピッチ上がっていません。3番手から2番車奥井、奥井が踏み上げる、石井が続く、そして6番車リケイシは3番手で400を通過、1コーナーです。先行は奥井、奥井が逃げる、石井貴子2番手、3番手からリケイシまくります。まくるリケイシ、追う展開は7番の荒牧、まくり切ったリケイシに先頭を変わって後位を離す、荒牧がつけきれません。さらにその後ろから5番のマーシャン、まもなく4コーナー、後位が離れる、リケイシ強い、強いリケイシ、2番手5番のマーシャン。